セットの清掃に本気出す。甘えん坊もいるよ。今日のあんまんちゃんでございます。どうですか、すごい見方するでしょこれがあんまんちゃんでございます。このねブラシをね買ったんですよ。これがねなかなか慣れなくてね、やっとこうやらさせてくれるところまでね来たんですよ。お風呂入る前まではねやっぱり引っかかるみたいでね嫌がってた最近お風呂入れるんでね、大丈夫でございます。あんまんちゃんでした。本編スタートです。どうもちーさんでございます。今日はね、2本ゲーム購入したんでねちょっと紹介していきます。スーパーチャイニーズ2ですね。購入価格300円、ネット価格340円ですね。税込み300円ということですね。まあなぜこのカセットを買ったのか、それはねちょっと後々ね、ご紹介していきたいと思います。まずこれ1本と、もう1本が、ポパイの英語遊びですね。こちらも購入価格300円、ネット価格430円ですね。こちらもこんな感じの、別に綺麗でもなんでもないカセットでございます。まあ300円のねソフトでございます。さあこちらを使ってね、ちょっとね掃除していこうというのがね今回の趣旨でございます。まずはね私大好きアビリティクリーンですね。アビリティクリーンを使ってまず綺麗になるところをね見てもらいたいんですけど、こんだけ汚れがさっと落ちるんですよ。綺麗でしょ、綺麗になるでしょ。アビリティクリーン気になる方はぜひ概要欄のリンクを押してみてください。ただね、アビリティクリーンでね、拭くだけの動画じゃないですからね、最後まで見ていただけたらと思うんですけど、まあこんな感じで、まあ、いつものようにね、清掃するんですけど、まずこれで汚れを取ります。こっちもね、汚れを取っていきますよ。こっちはあまり汚れてないかな。こんな感じ。まあ、表面的な汚れは取れたかな。さあ次でございます。こちらもアビリティクリーンでね、汚れを取っていきますよ。これがね、ファーストコンタクトのね、汚れでございます。結構汚いでしょ?じゃあこっちのね、ポパイの方のファーストコンタクトのね、汚れを見てみましょう。こっちもね、結構汚いんです。このアビリティクリーンをね、塗ってちょっと置いとくとね、また汚れが浮き出てくるんでね、それも拭き取りながらね、綺麗にしていきます。こちらがね、ファーストコンタクト綿棒でございます。こちらがね、サードコンタクトぐらいかな。だいぶ綺麗にはなってきてるんですけどね。まあ、こんな感じで、いつも清掃しております、ということです。で、こういうとこのね、ラベルはね、ジッポーオイルを使ってくださいね。シール剥がし剤だとシミになっちゃいますからね。これ今ね、接点強化剤塗ってるんですけど、アビリティクリーンのね、浮き出た汚れも一緒に取れてくるんでね、さらに綺麗になります。じゃあ、これでね、
清掃終わりじゃないんです。問題はここからなんですよね。まあちょっと先にこのラベルは剥がしちゃいますね。乾いたらこうやってペローンって綺麗に取れます。だからね、箱とかについてるシールもね、こうやって取るのがいいですよ。うん、こういうところも綺麗に取れます。さあここからでございます。またキッチンハイターですね。配合はね、キッチンハイター1、水1ですね。うん、この配合がね、いい気がする。さあこれを使って裏の染み抜きをしていきますっていうのがメインでございます。うん、まずは文字が消えないかどうかを試すのに綿棒を使っております。ちょっとこっちね、まだジップオイルが乾いてないんで、乾いた方からねやっていきます。こんな感じですね。シミがあるでしょう。これが取れるかどうかっていう話なんですよ。で、文字はね、消えなそうなので、コットン使っていきます。これがね、ほんといいよ。コットンはね、使った方がいい。綺麗にね、溶剤が伸びる。文字はね、薄くなったりしないですね。こっちの青い方もね、どうかな。大丈夫なんですよ。というわけで、しばらく置いてみましたけど、どうかな。白くなったような気はするけど、まだシミは抜けないかな。ちょっと抜けづらいかもね。ただ白くはなったでしょ。これが本来の色だと思うんですよ。なのでもう一回ちょっと絞ってね、ここでこういう風に絞って使う感じね。こうやってね、何回か塗っていきます。塗っては乾かして、塗っては乾かしですね。乾かすのは自然乾燥ね。ドライヤー使ったら意味がないですからね。さあこんな感じです。どうかな。3回目ぐらいかな、これ。だいぶね、綺麗になってきたんですよ。ただシミがね、やっぱりこれ抜けないね、この辺のシミが。やっぱり、なんて言うんだろうな。ちょっと、くすみがある汚れには強いけど、こういうのはきついかな。こっちの青い方はね、もう、すごい綺麗になってきた。真っ白になってきた。まあ、ラベルの種類にもよるだろうから、あれなんだけど、このラベルならね、綺麗になる。じゃあね、今度ね、表側も試してみましょう。ここもね、くすんでるし、汚いんですよね。なので、試していきます。コットンをね、きれいに洗った状態ね。さあ、どうかな。これでまたしばらく置いてみますよ。カセットもね、ちょっと塗っとくと綺麗になるんでね。あ、こんなにほら、汚れてるでしょ。これこっちでね、よく洗って、綺麗な状態のをね、使ってくださいね。まあ、もしくはあれだね、一回使ったらポイって捨てちゃうのもいいかもしれないけど。さあ、こちらもね、塗っていきます。こんな感じね。塗る前。で、塗っていきます。ラベルにね、影響は全然ないですね。
うん。これでちょっとまたしばらく置いてみます。で、しばらく置いた結果がこちらです。スーパーチャイニーズの方はね、あまり変わんない気がするんだけど、英語遊びの方はね、くすみが取れた。表面の。だからね、ちょっと分かりづらいんだけど、輝きが出てきた。スーパーチャイニーズの方はね、綺麗になったかな。後から比較画像出しますんで、そこまではね、ちょっと我慢してほしいんですけど、今の段階では、そんなに変わってないかなーって感じ。どうかね。まあ何回かやったんですけど、ちょっと今の段階ではわからないです。こちら、だいぶ綺麗になったでしょ？スーパーチャイニーズじゃなくてこっちのポパイの方もね、だいぶ綺麗になってきたんですよ、ほら。シミがね、落ちてきた。だから、根気よく、10回ぐらいやれば、綺麗になるんじゃないかな。文字はね、全然白くならないし。こっちはね、艶が出てきたんですよ。で、一方こっちね、ちょっと拭きますね。こっちはね、なんだろう、変わらないな。まあ、綺麗にはなってる気がするんだけど、変わらない気がする。今回このカセットを選んだ理由っていうのは、裏表ラベルが破けていないっていうことと、比較的汚いカセットじゃないと意味がないので、それで今回買ったんですよね。300円したんですけど。じゃあね、最後仕上げですね。シリコンスプレーでね、艶出ししていきます。で、これでね、スーパーチャイニーズの方も、表面のラベルがね、色が鮮やかになりますよ。シリコンスプレーってね、塗ると、なんて言うんだろう、サラサラするんですよ。だから障子とか、襖とか、ああいうところの溝に塗るとね、いいですよ。あと、家の鍵穴。そうすると、鍵が滑らかに使えたりするんで、結構シリコンスプレーはいろんなとこで使います。さあ、それではね、比較していきましょう。どうです？裏はね、もう完全に綺麗になってるね。やっぱりシミがね、だいぶ取れてる感じと、くすみがね、一切なくなった。さあ、表側ですね。どうですかね。艶が出てきたでしょ？まあ、これはシリコンスプレーのおかげなんですけどね。じゃあまずはね、スーパーチャイニーズから見ていこうかな。どうですか？右側が、作業前ですね。あまり変わんないか？まあ、少し綺麗になったかな、ぐらいかな。ポパイの方は左側が作業前です。こちらはね、かなり綺麗になりました。くすみもなくなってね、ツヤも出てきてる。裏ですね。裏はね、もう確実に綺麗になってますね。シミもだいぶ薄くなってきてるし。だから10回ぐらいやればね、綺麗になるんじゃないかな。これ5回ぐらいやった、感じでございました。というわけで、今日もありがとうございます。と言っております。ちいさんもね。というわけで、今日もご視聴ありがとうございます。よかったらね、チャンネル登録、コメント、評価いただければ嬉しく思います。もうちょっとね、なんか綺麗になる方法を考えていきたいと思いますんでね。よければチャンネル登録よろしくね。